樹氷から雪の結晶がこぼれ落ちる冬の朝です。北海道東部屈斜路湖の南岸から望む藻琴山、氷結した湖と雪山は素晴らしい風景を生み出します。フロストフラワーです。氷の表面にできる小さな氷の結晶です。秋が来ました。屈斜路湖東岸丹生市から望む藻琴山です。阿寒国立公園内にある星水高原です。標高620メートルの展望台からは屈斜路湖全体が望めます。藻琴山の登山基地でもあり、約50分で標高1000メートルの山頂に登ることができます。冬、藻琴峠は樹氷の森に姿を変えます。遠くには斜里岳の雄姿を望みます。標高430メートル藻琴山中腹からの風景です。刻々と変わる光に応じてさまざまな風景を見せる凍りついた冬の屈斜路湖です。